この大輔さんからもらった、ローデータを現像していこうと思います。まずですね、3.2 秒で取られてますね。で F 値16で ISO 感度50、24-105 の F4 の、レンズの 51mm ですね。 51mm で、画角が取られてるみたいですね。はい、じゃあここで、まず、全体的な明るさを少し調節してですね、全体的にちょっと緑がかっているので、少し、色かぶり補正をちょっとやっていきます。こっちの色かぶりで少し緑を緩和して、次に、ベースとなる色ですね、色温度少し高めのこの少し赤い感じで、ここからやってもいいんですけど、これ青すぎるので、まあ、こっちの赤い方に、移動してもらうような形ですかね。はい。ただですね、次ここのアンダー部分をシャドウを引き上げてちょっと出します。はい、こんな感じですかね。でハイライトの部分、ちょうどここですね。ハイライトの部分を少し明るめに、出します。で、次にですね、ま、とりあえずシャープを少し、入れて、くっきりと、出します。ま、こんな感じですかね。で次に、ブラシですね。ブラシで、こっち側を少し、出したいと思います、こうした方がいいかな。ブラシでですね、こう暗い部分を一旦なぞっていただいて、ですね、暗い部分を、少し出すような感じで。あんまり出しすぎると HDR みたいになるんで、まあ少しですかね。はい。で、ここ少し、まあ出たと思うんですけど、これかな。これとこれですかね。こんな感じで少し明るめに、出してもらって、次にですね、もう一回、ブラシを使うんですけど、次は色温度を少し低めにします。でこの色温度を低めにしたやつで、こうやって塗っていくと、最初の段階でですね、少し色温度を、高めにやっちゃったもんで、全体的に黄色がかっちゃってるところを、少し色温度を低めにでですね、こっち側の、岩肌も、少し色温度を下げていきます。これ理由としてはですね、まあ、色彩による、奥行き感とを出すための、処理ですかね。はい、こんな感じですかね。はい、塗り残しがありますね。はい、こんな感じで。で、こっち側が、まあ、色温度少し低めなやつで、こっちが色温度高めなやつに分けることで、こっちが手前ですよと、印象付けるような感じで、処理していきます。はい。ちょっと明瞭度も入れちゃいますか。こんな感じですかね。ただですね、まあ最初にちょっと分かりやすく全体的に光量を上げたので少し戻してみて、調節します。ですね、このままでいきましょうかね。はい、はい、ざっとまあこれで、明るいとこと暗いとこと分かれたと思うんですけど、ここでですね、一旦
落としの方に移動したいと思います。このフォトショーの方で、ですね、まず簡単にささっと色を特定色域ですね、これを使ってちょっと変化させていくんですけど、まずレッドの部分ですね、少し上げて、まあ、イエローですね、これ変な風に上げちゃうと色が全然変わっちゃうので、このぐらいですかね、不自然にならないように、色を入れていきたいと思います。はい、こんな感じですかね。でグリーンですね、これも、変にこっち側にしてイエローがからないように、ほんの少しだけ、ですね、ちょっと変えていって、ではこの白を入れるとこの皮の部分の色が変わると思います。こんな感じですかね。はい、はい、はい、あ、こっちでもいいんですけどね、こっちも好きなんですが、ちょっとあえて淡く優しくしましょうか。はい、じゃあ次、焼き込みツールで、まあちょっと明るくなりすぎてしまったところをですね、少し埋めていこうかなと。まあ別にライトルームのブラシでもいいんですけど、てかブラシの方がいいんですけど、まあとりあえずこっちの方が早いので、こっちで少し埋めていきます。この際にですね、露出してしまったところの部分を少し適当にこうやって影になっている部分は影のまま残すような感じで、全部出しちゃうとですね、やっぱ立体感がなくなっちゃうので、明るいとこと暗いとこと分けるような感じで、もうほんと適当に、適当にじゃないか、こんな風な感じで、ですかね。まあざっとこんな感じでやっちゃいます。はい、たら、これを保存して、でライトルームの方に、戻します。ね、こんな感じに、またここで、ライトルームがいじれるので、ここでまたさらに、少し追い込んでいこうかなと。よし、大丈夫かな、これくらいで。ただですね、次は、円形フィルター、ちょっとあえて円形フィルター使います。円形フィルターをですね、見せたい部分のところにこうやって当てはめてですね、周りの光量をこう少し落とすとですね、で、元に戻した状態で、光量の方をまた少し全体的な光量を上げると、円形フィルターの部分はより明るく、できます。こんな感じかな。
スクリーン。ここはもういじらないですね。ここも大丈夫。最後に周辺氷を少し落として。なもんですかね。これは好みなんですよね。寒色系でいくか暖色系でいくかはもうすごく好みなんですけど、今回はちょっとこういうふうな、このぐらいでいこうかなと思います。あとですね、最後に、部分的な明かりをここに1個落とします。と、ここですね。ここら辺かな。こうやって部分的に明かりをポトッと落とすと、そこに目線が誘導されるので、すごく、メリハリの効いた、感じになると思います。ですね。じゃあ、こんくらいで、書き出して。でですね、書き出したデータなんですけど、どこ行った？デスクトップ。これか。書き出したデータをですね、次、また私の場合、フォトショップに入れて、リサイズですね。で、出来上がりです。これでもう SNS 用で完成ということになります。はい。結構簡単すぎましたかね。